で有楽町駅多くの方にお集まりいただきまして本当にありがとうございます。大変お待たせいたしました。それではこれより国民民主党の街頭演説会を開催をさせていただきます。まあ、本日は特別国会が始まったということもありまして、まあ、本来であればいつも新橋で行っておりましたが、まあ、他党との調整もありまして本日はこの有楽町駅一角をお借りをさせていただきまして国民民主党街頭演説会を開催をさせていただきます。